私幸せになりたいんです。じゃーん、アイスたくさんあったから買ってきちゃった。ゆうくんどれがいい？全部食べていいよ。いや全部好きだよ。これ俺いらないから。え、桜井さんね、頑張ってるのはわかるの。てかさ、あんた担当なのになんでさ内見自分で来ないの？いやでも明日謝りに行くから。いい、逃げられちゃったんですか？どうか私を幸せにしてくれる男をください。いやせめてそんな人を見極める目をください。お願いします。可愛い子と付き合えたら楽しいんだろうね。男のスペックが一発で分かるってことですよね。最高じゃないですか。月25万ってことは年収ざっと2500万。この人かも、この人なのかも。え、何ですか？なりたい。誰かにも自分にも向き合えるようなそんな人に私は。